感じのフォルムになってますね。こういったところが、しょうがないというか、しょうがないですね。よし、じゃあこれからちょっとばらしていこうと思います。よいしょ。できるかな。どうばらしていくんだろうね。やり方が今はちょっと自分も初めて見たんで。で、モーター屋なんで見たいところっていうと、これスキャナーなんですけど、大体この手のドキュメントスキャナーっていうのはモーターが1台使われてまして、スキャナーがあって、でここに光学ユニットあるんですけど、これ光出すやつですね。これをこう動かして、でここにある文字を読み取るっていうのが一般的な形なんですけど、この光学ユニットを動かすのに必ずモーターが1台入っているというシステムになってますんで、そこを目指していこうと思います。これは多分蓋は大体引っ掛けてるだけのコードになっているのが多いので、これは取れると思います。この手のスキャナーって月に大体ワールドワイドで1つの製品で1K から、多いので 30K ぐらい出てますね。このスキャンがどんだけ出てるかってちょっと自分は知らないんですけど、なんか取れないですね。早くもなんか片方取れてるんですけど、これはどうしたもんだ。取れた。これ蓋です。蓋。こうしてみるとやっぱ年季入ってますね。 USB ここからこれまあいいか。はい、じゃあこれはいらないのでこっちですね。でこっちが本体です。これを剥がしていきましょう。どっからこれですね。こうかな。多分蓋でバッチンってなってると思うんですけど、よいしょ。はいからいくつだろうな。ちょっと細いな。なんか N3 ぐらいのネジのような気がする。届いてないってことか。そういうこと？どうしよう。で、出る時っていうのはやっぱりどうしても部品がなくなるので、こういうとこに箱にでも用意していきます。どっかにこれ基板ですね。ここ多分基板、モーターの基板とかなんかない指令系が全部ここに入ってるんですね。結構大胆ですね。一番そこに置いてあるっていうのがあんまり。よいしょ。今取れるかな。本体では
ピンネジ使ってますね。樹脂とかが多いから筐体って単ピンネジ使ってるとこが多いですね。取れるかな。結局どっから取るんだ。です。とりあえず見えてるネジは全部取ることにして、私ステップモーターの技術なので、できればステップモーターを使っててもらいたいんですが、これは、スイッチのあんまり安いモデルだとステップモーターって言ってもあんまり使ってないことが多いんですけど、これですかね。もう見えてるネジで大体取ったので、あとは爪でガチャンしてるはずですけど、どこからだ。爪で上からガチャってやってるってことですかね。ここにしかないから、ガリッといっちゃいますか。最初取ったところがここにネジになってたんですね。気づくのに、よいしょ、3本落ちて、ここを外していきます。結構スキャナーやってるで、ステップモーター使ってるのが多いんで、不具合って結構ここがトルク足んなくなってガガガガガってなったりとかですね、そういった故障っていうのが結構多いと思いますね。で、あとはスキャナーの場合は読み取り不良って言って、モーターの送り精度がおかしかったりした時に読み取った画像がちゃんと表示されないとかですね、そういうのも大体モーターのモーターかその他の構造体かなんかがそういうわけなんで、モーターっていうのは大体このキー部品なんで、なんか問題起きることが多いんですけど、大体モーターっていうのはキヤノンさん自前でやってるっていうのが少なくて、外の会社から買ってるっていうのが多いですね。あ、取れた。そして、取れました。で、ちょっとこれさっきガラス傷めちゃったんですけど、ここら辺ですね。ここら辺モーターの匂いがしますね。これ取れそうですね。取れた。これでガラス部が取れましたね。これでいよいよ本体部に入っていくわけですが、ここですね。動くかな。いや、動いた。こんな感じですね。ここが、プリーベルトになってて、ガガってなるな。こんな感じですね。これで動かして、ユニットをこう読み取っていく。ちゃんと映ってるかな、これ。よいしょ。どうしようか。こうしようか。よいしょ。これでいいか。ここをとにかく動かして、
そういうふうに、構造的にですんでスキャナーユニットっていうのは非常に簡単な構造になっててですね、筐体内部も、鉄板使ってると高いんで、こういうもうプラばっかで、樹脂のこういう合成で体で1精度ってなかなか出ないので、こういったところっていうのはなかなか苦労されてそうだなって感じはしますね。で、私が今回見たいのは、ここも結構見たいところなんですが、ですね、構造はこれで分かったと。あとは、ここにベルトありますので、多分モーターはどっかこの辺りにあると思われます。ですので、ここを開いていきましょう。もうモーターの対面は近いと思います。で、あとは裏面にこういったモーターっていうのは電池つないでそのままっていうのじゃなくて、大体制御用のモーターですので、制御 IC とあと CPU が乗っかってます。それがここのじゃなくて最初に見てた裏のところに制御部があったので、ちょっとそこもモーター見てからちょっと見たいと思います。で、これちなみにですので、最初言いましたが80円なので、ここからモーターなり IC なり取れるっていうのはなかなか面白いですよね。そんなにやりだしてから日は経ってないんですが、でこれ CCD のユニットだからそんな簡単にばらせんのかな。どっから攻めていくのか、どっから攻めていくのか。よいしょ。お、取れた。取れました。よいしょ。ここ配線ですね。で、これライトなんで、これが CCD ですね。で、当てて、こいつ角度って言ってるのかな。これか。ここに当てて、で、ここに当ててですかね。で、光当てて、で、ここに置いてある紙の読み取り。で、読み取ってこう送っていきますんで、送っているのは何かっていうと、ここについてるモーターですかね。どれかな、モーターどれだ。ここか。あれどこだろうね。これ外してないと思うんですよ。モーターさんはどこですか。ここかな。もう一段外してみましょうか。これかな。違うな。これじゃないな。これはここかな。でもこうなってるか。モーターの取り付け姿勢はこうなってるのが、このユニットについてるのは間違いないんですよね。こうしてみるとなかなか寒いね。どこかな。よいしょ。ドキュメントスキャナーっていうのもキャノンさんとの、キャノンスキャンですね。あとはエプソンのエプソンさんと、あとは、ブラザー個人用の A4、A3 サイズっていうのは、あとブラザーと、あと富士通ですね、PFU ってところ
大体そのあたりが、シェアのほぼ半分以上を占めてるんじゃなかったかと思います。ガラスですね、取れました。あんまりいらないですけど。結構手切らないように注意しないといけないですね。どうやってこれ取るんだろう。これはまあ意を消してベルト取ってユニットごと外しちゃった方がいいのかな。どうやって取るんだろう。ユニットを取るのはどこで取って最初に見るっていうのはベルト取っちゃえばいいんですけど、ベルトもベルトでイントちょっと残したいなっていうのがあるんで、こう見るだけでも結構面白いんですけどね。これ外しちゃった方が良さそうですね。取れるかな。こいつはどこについてんだって話。なかなか取れないな、これ評価するとき大変ですね、こんなしっかりついてると。これはきっとアース取ってますね、ここから。あとはここですけど、ここをどうやって取るか。この2邪魔ですね。この2邪魔ですね。どうしよう。キー無茶をしてもいいんだけど。ちなみにこの携帯は明日粗大ゴミの日なんで、そのまま捨ててしまおうかと思ってまして、あんまりなんか見た目を変にしたくないっていう事情があります。モーターを取り出したい。モーターを取り出したい。ここを通してるから、やっぱあとここを取るしかないのかな。これだね。こういったスキャナーの人っていうのは本当メカとエレキと分かれてるんで、とにかくトルクが足りないとかですね、スピードが足りないとか言ってくるわけですね。モーター屋さんっていうのは一番最初に出された値段とトルクとスピードに合わせて電気性能を設計していきますので、後になって足んないっていうことが一番辛いですね。最初にだからマージン見込んで何%アップとかって言うんですけど、それもちょっとどうしよう、めんどくさくなってきたので、ここ外してみますか。僭越ドライバーないからな。取れない。火を消してここ割っちゃいますか。そしたらパキッと。
どうしたらいいんだろう。あ、違うか。ここ取っちゃえばいけそうですね。そんな無茶な作りってしてないはずでしょうから。じゃあこいつ外して、今度タッピンエッジですね。結構こういったところ、個人だと M3 とかだと M3、M4 ぐらいだとこういったちっちゃいところっていうのは、あれもしかしたらこれギアでスリーブで受けてますね。これもしかしたらこれモーターなんじゃないのって気がちょっとしてきましたね。これ PM ステップモーターのような気がちょっとしてきました。私が最初に見ましたような気がしますね。ちょっとよいしょ。こっちにあると思ってたんですけど、これのような気がしますね。これスリーブのベアリングじゃねえや、スリーブの軸受けなんで、よいしょ、取れるか。やっぱそうだ。どうしよう。あとここ剥がせばいけるんだけど、よいしょ。今だいぶ最高潮に来てます。もうちょっと、よいしょ。取れよ。取れない。ありました。これですね。これステッピングモーターですね。 PM タイプ。よいしょ。ステップモーターっていうのは、PM タイプってモーターと、あと VR タイプってモーターと、あと HB タイプってモーターの3種類あります。で、このキャノンスキャンには PM タイプだと思うんですけど、 PM タイプのステップモーターが使われてますね。見た感じだとどこのですかね。キャノンさん自前で作ってるのかな。大体こういうの裏の外れた。これです。ネオシンですね。ネオシンっていうのは中国のステップモーターの会社ですね。安いやつだから安いの使ってるんでしょうね。伸びてってで基板につながってますね。まあとにかく薄いですね。4オーム。ステップモーター PM モーターですね。かなり薄いで、配線が4本ですので、多分2層のバイポーラータイプの、ステップモーターだと思われます。でこれを、3段で、減速して、でこいつの動作に使っていると。ギアでこんな使い方してると、でも本当にステップモーター、コギングが強いから、これはもう確実にステッピングモーターですね。でそしたらこれ欲しかったのはこれと、フリーベルトはそんないらないからな。どうなのかな。
ずれろずれんからこれは諦めて、ステップモーターこれとあと基板ですね。よかった。ずれるのかな。でモーターっていうのもコネクター接続タイプと、他の電子機器もそうなんですけど、コネクター接続タイプとあとリード線直出しタイプと、大きく分けて2つあって、それが基板側とモーター側とで、2種類ある。ちょっと取り回しも悪いな。メイドインジャパンですかね、このスキャンは。キャノンさんなら全然作ってないから。よいしょ。取れた。ここ取れた。こっちも取ろう。はい、基板。プリントカードかな。どっちもある。はい。で、結構長いですね。めんどくせえな、これ。こればらした後ですんで、明日粗大ゴミに出せるようにいい感じにしとかないといけないんで、とにかくモーターを、こんなのモーターメーカーで働いてれば、いっぱいそんなのいらないよってこといっぱい出てくるんですけど、ステップモーターなんで。とにかくこれではい、取れました。ステップモーターです。ネオシンのあんまりやるとギアが傷ついちゃう。ネオシンの 2T424253 という、モーターです。多分 2T なんで、2層で42なんで、π42、これ多分42の丸角ですね。42丸35、42か。サイズはあれですけど、多分42丸だと思いますね。結構見るタイプですけど、これ結構薄いんで、平べったいですね。でハーネスは、リード線直出しで、これはでコネクターは PHR4JST のってところのコネクター使ってますね。で、あとは、よいしょ、基板ですね。これモーター、ステップモーターっていうのはサーボモーターなので、こういったですね、電源だけじゃなくてこういう回路系も、必要になります。でもちろんこのキャノンスキャナーっていうのはモーターだけじゃなくて、CCD とか、あと、各種センサーの指令とか、あと電源供給とか、これもタイプだけですけどしてるので、よいしょ、比較的ちっちゃい基板だと思うんですけど、もう大体IC ですね。IC はモータードライバー IC は1個にしても石っぽいのは大体5、6個大体載ってると思います。はい、これ制御部ですね。
これ CPU ですね、本体。ここら辺は論理系だと思います。で、モータードライバーはどこかっていうと、こういう時はモーターの、これモーターなんでどこに刺さってるかっていうのから折っていった方が、大体配線って短くしたいのは配線の目標なので、ここに刺さるので、多分順当にいけばこれかなと思うんですけど、あんまりわからんな。マレーシア L6219DS、これかな。あんま聞かないですね、ドライバー。でも他になさそうなので、これですね。これがステップモータードライバー IC です。で、こっちがステップモーターで、主電源 12V 取ってましたので、 12V を、供給これ直でしてるんでしょうね。なかなか難しいな。ここにダイオード4つついてますんで、ってことはこれリレー4つですので、多分バイポラの2層ステップモーターだと思います。いくらぐらいですかね。多分100円はするかなぐらいのモーターだと思います。こっちの方はもっと高いと思いますけどね。以上モーターの、バラしてみた結果でした。このでかいモーターのこの駆動ユニットを、ここに仕込んでいた、ステップモーターで、3段で減速して、でそれを、ベルトでつないで光学ユニットを動かしていたという、結果でした。で欲しかったのは本当にこういうステップモーターと、正確にはこの IC なんですけど、IC は今回、いらないかなと思いますんで、これだけいただいておきます。じゃあ今回これでおしまいにします。ありがとうございました。